グレーシュの目に映る世界は最初から普通ではなかった。彼女の作品を見た人は最終的にそう認めました。だからこそ人々は気になるのです。星の光が彼女だけの瞳に反射された時、どんな絵を見せてくれるのでしょうか。光よ、集まれ。空旅快晴の艦は流血特徴を持つ物理サポーター。群星へと向かう旅の中で特別な成長を経た彼女は、初の星屑タイプのキャラとして同タイプの敵を楽に対処できます。通常攻撃はビームソードで4連撃を仕掛け、4段目の後に分岐攻撃を発動すると、素早い動きで敵に流血蓄積値を付与できます。武器スキル QTE で出場後、ビーコンを残し通常分岐攻撃でステラフォースを回復します。分岐攻撃は星屑の残角を吸収でき、さらに星屑タイプの敵と戦うとき、スキル効果により味方は効率よく敵の HP 上限を削れます。ビーコンがあり、かつステラフォースが最大のとき、特殊武器スキルで隕石を召喚し、敵の受ける流血ダメージをアップさせます。その間、範囲内の敵は行動不能になります。孤独な旅、宇宙で広がる絵巻、少女の絵筆はやがて流れ星となるでしょう。特殊武器スキルの後に必殺技を発動すると、グレーシュは隕石を断ち切り、敵に流血ダメージを与えながら敵全体に流血蓄積値を付与します。さらにキャラは EP が回復し、チーム全員に流血強化バフが付与されます。実戦では分岐攻撃を使って星屑の残角を拾い、敵にダメージを与えてください。そして特殊武器スキル必殺技を発動し、アタッカーのため流血効果を強化しましょう。イニシエの楽園でグレーシュは神話の刻印を一つ多く選べます。優先祝福が紅葉と棟梁の場合、まずは特殊武器スキル必殺技で物理ダメージを与え、極限回避、通常攻撃、分岐攻撃を発動しましょう。特殊武器スキルは自動的に発動しますから、最後は必殺技でとどめを刺してください。もちろん星空と隕石の祝福も彼女にぴったりですよ。特殊武器スキル発動後、回避ボタン長押しで隕石のかけらを弾き返すことができます。通常分岐攻撃でステラフォースを回復したら、次の攻撃を仕掛けましょう。長い旅を経たグレーシュはやっと悟りました。似た星でも無数の生き物によって違う色を持つようになったと。もしかしたら彼女もそうなのかもしれません。群星の色に染まった白紙は、群星を描く絵筆と同じなのでしょう。